ではそのセレモニーまでもう少し時間がありますので、今日のゲームハイライトで振り返っていきます。今シーズンホーム最終戦、先発はエースの則本でした。立ち上がりです。ツーアウトランナー一塁。今シーズン則本からしてみて相性を悪くしている4番の内川を迎えます。ここは内川をサードゴロに打ち取ってゼロで終えた初回のピッチングでした。1回の裏、イーグルスはスコアリングポジションにランナーを置いて4番のウィーラー、大きな当たりでしたけども、これレフトフライ、その理ありませんでした。ゲーム0対0で3回です。でマウンド上はホークス先発のバンデンハーク。このバンデンハークから2アウトランナーなしで島内がヒット、この後盗塁を決めます。でセカンドに行った島内を2番の藤田がタイムリーで返しました。イーグルスが3回に1点を先制しました。で5回の則本のピッチングをご覧いただきます。ここまでゼロできて、そして5回のピッチングです。明石から今日4つ目の三振、そして続く福田も三振にとって、今日5つ目、シーズンの最多が216になりまして、これキャリアハイ、去年の数字を超えました。さあその則本に援護点は5回の裏です。ラストバッターキャッチャーの島、キャプテンがボール際に運びます。今シーズンの第2号、このホームランで2対0で追加点を取りました。則本6回です。この回ランナー1人出してワンアウトランナー1塁で中村晃を迎えますが、ここはショートゴロダブルプレイ。則本は今日はこの回まで、6回無失点で、勝ちの権利を持ってマウンドを降りました。そして7回からはこの福山です。福山ランナー1人出しましたけれども、明石のショートゴロダブルプレイ、ゼロで終えます。そして8回はニコライオ、このニコライオもゼロで終えた8回のピッチングでした。さあそしてその裏、悪道監督はこの松坂大輔マウンドに上げました。その松坂、日本では3648日ぶりの一軍での登板でしたけれども、フォアボールと2つのデッドボールで満塁のピンチ、そしてペゲーロに押し出しのフォアボールで、この後パスボールもあって、1点を失った。ウィーラーのショートゴロの間、そして茂木のタイムリーで、この後銀次もセンターにタイムリー。イーグルスがこの回5点を追加します。結局松坂最後島を三振に取りますけども、久しぶりの日本球界一軍でのマウンドは、5失点という今日のゲームになりました。そしてイーグルス、9回の表はこの人松井裕樹がマウンドに上がりました。その松井満塁のピンチを招きましたけれども、最後は代打吉村をショートゴロ、これでゲームセット、7対0でイーグルス勝利。今シーズン最後のホームゲームを白星で飾ったイーグルスです。今日は則本に勝ちがつきまして、先発の則本